はい、今日は過去のハウスになりますけど、ちょっと動画にしてなかったのがあったので行ってみます。で、リビングとキッチンとそしてバストイレとミリカとリーカは1回解いているので再度やってます。エレベーターね。はい、2回行くよ。2階寝室で、ここがバルコニーで、そしてここがバストルーム。なかった？あった。持ってきて。上に。向こうに行かないといけんのかな。回れるんかな。上もあるんだ。上に行って上もあるんだね。上は開けないんか。なんかどっかに刺すとかあるんじゃない。なんか同じにせんといけんのやない。上に刺すとか。ジップラインがいる。開きました。上にちょっとプレゼントは取ってるので出ませんけど、確かこれでなんかツヤツヤしたら確かこの辺にプレゼント出てきたはずです。はい、そしたらこの回終わります。